はい、今回の動画は人のいいところを探すという動画です。僕ちょっと才能があって、才能僕多分いろいろたくさんあると思うんですけど、その中の一つで人の悪いところ、人のあらが目につくところなんですね。だから人の悪いところすぐ探せちゃうっていうか、悪いところすぐ見えちゃうみたいな。これ本当にすごい才能だと思うんですけど、多分わかんない。先天的なのか後天的なのかわからないんですけど、昔から多分そういうのあったと思うんですよ。で、これ何が悪いかっていうと、それいいところもあるんですよ。人の悪いところを見つけて、アドバイスっていうか、余計なお世話だからしないですけども、こここうした方がいい、ああした方がいいって、僕言えると思うんですよ。見てて。ね、しないですけども、聞かれたらできるんですよ。だから。だけど、そういうめ、あの、いい部分もあるんですけど、これ、悪い部分もあって、これ見てると自分嫌な気持ちになるんですよ。だからちょっと不幸になっちゃうっていうか、嫌な気持ちになるんですよ。だって人の悪いところ見たりして、あ、この人ここダメだな、ここ嫌だなとか見ちゃうと、思っちゃうと、自分的に嫌じゃないですか。なんでそういうとこ見ちゃうんだろうとか、そういうふうに思っちゃうんだろうとか思うし、なんかネガティブにどんどん考えちゃうじゃないですか。そのマイナスの方にというか、あ、この人ここ嫌だな、あそこ嫌だなとか、もうどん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 嫌がどんどん溜まっていっちゃうと、人生に絶望してくるじゃないですか。その嫌だな、みたいなのが。だからあんまり考えないようにしてるんです。それ、だから、人のあらとか探したり、人の悪いとこ見ちゃったりとか、そういうところをどんどん自然に見えちゃうんで、嫌になっちゃうんですよ。不幸な気持ち、絶望とか感じてきちゃうわけですよ。だからこれを逆にしたらいいんですよ、逆に。人のいい部分を見る、人の良いところを見ていくと、意識が、その、ネガティブとかマイナスとか不幸とか絶望の方から、その希望とか、その、いい部分、幸せな方向に、焦点が行くんですね。意識を向けると。なので、人のいいところを探す、いいところを見るっていうのを、これ意識してやった方がいいです。わかんないです。人によっては逆でね、なんつうんだろう。自然と人のいい部分がすぐこう目に入っちゃう人もいるでしょうし、だから人のいい部分を見ていくと、幸せになるんですよ。だって人のいいところばっか見てたら、いい気持ちになるじゃないですか。あ、幸せだなとか、温かいな、優しい世界だなとか、すごい思うじゃないですか。そうすると気持ちよくなるじゃないですか。で、幸せな気持ちになれるじゃないですか。だから人のいい部分を見ていくことって本当大事だなって思ってます、最近。本当に。だから僕は本当に人のいい部分をこう探していこうと思ってますね。絶対にどんな人でもいいところあるんです。もちろん悪いところもあります。いいところも悪いところもあるんですよ。どんな人でも。なので、人のいいところをもう探す。いいところを見ていく。そういうふうに意識していこうと思っております。そうすると、ハッピー、幸せになってくる。そのラッキーじゃないですか。いいところ見つけて、あ、いいところ発見したとか。ただ、これ気をつけなきゃいけないのは、逆に人のいいところばっか見えてしまう、いいところを見つけてしまうっていう人は、ちょっと、だから、なんつうんだろう。騙されやすいとか、世間知らずというか、なんか、ちょっと言い方悪かったら申し訳ないですけど、いいところしか見ないから、悪いところあっても、悪いことされても気づかないとか、嫌なことあってもちょっとわかんないとか、気づいたらなんか不幸に陥ってるとか、なんつうんだろう。保証人にさせられたりとか、なんか騙されたりとか、ソープランド売られちゃったりとか、ちょっとわかんないんですけども、なんか、いいところしか見えない人は危険でもあるんですね。人の悪いところ見えないから、嫌な部分見えないから、あらが見えないから、そのダーク、人の持つダークな部分も見えないっていうのは、その防御力がないゼロみたいなとこなんで、そこはちょっと危険だと思うんですね。だから両方はあっていいと思うんですね。人のいい部分もわかる。悪い部分もわかる。その上でいいところを見てあげるっていうか、見ようとするっていうことが必要だと思うんですね。悪いところが一概にダメとわけじゃないです。陰と陽あるじゃないですか。その表と裏、陰と陽とか、光と闇とか、その表裏一体なんですよ。だから両方必要なんですけども、基本はいいところを見ていくと。いいところを探していくと。その上で、あ、その闇もね、あるわけですけども、あ、それを把握しつつも、いいところを拾っていくと。で、あ、闇もあるなと思いながら、いいところも見ていく。焦点を当てていく。意識していく。で、いい空間を作っていく。人のいいところを見つけて、いいところ、みんなでいいところを持ち合って、いい場にしていくと、その空間全体がいい風になっていくんですよ。
で、人の悪いところをもうみんな持ち寄って、悪いところみんなもその探して、その、これ嫌なところです、悪い部分です、みたいなやってる悪い空間、嫌な空間なんです。ギスギスした空間。ちょっと、もう、そのね、揉めたりとか、なんか嫌な空気、重い空気とかになってくるんで、だからそういう場は本当にいいところを持ち寄っていくっていう風な形をちょっとやっていけたらな、と本当に思っております。はい。だから、テルキ塾のね、これ見てるテルキ塾生の人たちもね、この人のいいところを見てね、相手の長所をね、長所を生かして、僕の長、相手の長所も自分の長所も生かして、その、いい関係、いい空間をね、作っていけたらと思います。その上で、ちょっと、もしね、悪いところとか、そういうのがあった時に、あ、こういうところもあるんだな、と。でも、そこをね、こう、ね、問い詰めるとか、正すとかっていうよりかは、まあ、ちゃんと見守るというか、あ、そういうところあるんだなって認識した上で、それでもまあ、そのいいところを見つける。まあね、場合にもよりますよ。犯罪だとか、犯罪、もう、人を殺してるとか、なんか、すごい犯罪をしてるとか、わからないですけども、すごいテロ行為をしてるわかんないですけども、まあ、場合によってね、そのね、目をつぶれないものもあるでしょうし、ちょっと、でもね、仲間だからとか、熱い友情だからとか、愛してるからとかで、ちょっとかばうところもあるかもしれない。それちょっとわかんないですけども、まあ、そういうふうにね、まあ、人のいい部分を見て、いい世の中、この愛のある世の中、光のある世の中にしていけたらなと思っております。ということで、人のいい部分を見つける、探す、そう毎日ね、それ意識して、ね、こう仕事でもね、学業でもね、生活していったらいいのかなと思います。温かい気持ち、心地よい気持ち、ハッピーな気持ちでね、毎日皆さん過ごして、いけたらなと思います。ということで、後藤輝樹でした。いつも皆様ありがとうございます。感謝です。世のため、人のため、恩返しのため、日々精進させていただきます。皆様、愛してます。